こんにちは、こんばんはかな。無印良品に行ってきました。無印良品に行ってたくさん買い物をしてきたので紹介したいと思います。ちょっとなんか今日暗いような気がするけど気のせいでしょう。一つ目がこちら、これがシャツ、白シャツ、洗いざらしブロードレギュラーカラー長袖シャツの L サイズ買いました。いやちょっと急に必要で買ったのでサイズが合ってるか分かりません。ちょっと後で着ようかな。これ普通の長袖のシャツです。ただの長袖シャツ、襟も普通の。これはちょっとね必要だったんです。必要だったんです。必要かどうかわからないんですけど必要な気がしたんです。そして次こちらステンレスヒラザル、これは私1個持ってるんですけどとても便利なのでもう1個買いました。今博士の野菜をかじる音が入ってます。そしてこちら、ポリプロピレン小物ケースの M サイズと L サイズ1個ずつ買いました。これ欲しくて探しに行ったんですけど M サイズと L サイズの差ありすぎじゃないですか。なんかもうちょっと刻んでもよかったんじゃないかって思うんですけど S、L ぐらいじゃないですか気持ち的にって思いました。便利そう。ちょっとランダムシールとかそういうものをしまおうかなと思って、これ便利そう。そして次ステンレス引っ掛けるワイヤークリップ4個入り、これが今家の中ですごく活躍して足りなくなったので買いました。やっぱりこれは唯一無二です。 S 字フックとかは割とどこでも代用が効くけどこれはこれでしかないなと思いました。あれちょっと大きくなった、こういう感じで。こっちが引っ掛けられるフックになってて、こっちが挟めるクリップになってる。あ、ちょっとなんか質感変わったかな、今まで持ってるやつ。いいか。次がこちら、これ新商品かな、不揃いレッドシダーブロックです。紙やすり付き。これレッドシダーのハンガーとか売ってるんですけど、そういうものを作る時の端材を集めたやつです。これいいなと思って、こう消臭とかでなんかこうよくレッドシダーって有名なんですけど、これを靴箱に入れたりとか、もしかしたら博士のケージにもいいのかなと思って買ってみましたね。もしかしたらレッドシダーの香りに何か感じるかもしれない。買ってみました。かわいい。匂いがなくなったりしたらもう一回紙やすりでやするといいということです。いいですね、少しは。次、じゃあちょっと必要があっていっぱい買いました。これはお茶です。ティーバッグ、
まず抹茶入り緑茶、これは飲んだことあって意外です。緑茶、ノーマル緑茶。そしてほうじ茶、これも飲んだことあります。そしてトウモロコシ、これはいつも大袋で買ってるやつですね、のちっちゃいバージョン買いました。トウモロコシ茶、これノンカフェイン。そしてこれ買ったことあったかな、黒豆茶、これもノンカフェイン。そして小豆、これ小豆だけど別にお汁粉の味とかはしないってご近所さんが言ってました、ノンカフェイン。そしてダッタンそば、そば茶、そば茶なんか久しぶりに飲みたいなと思ってノンカフェイン買ってみました。はい、というお茶を6袋買いました。ちょっと事情があって買いました。そして最後こちら、展示会に行かせていただいた時になんか冷凍に力を入れるみたいな感じでアイスとかいろいろ新商品があったんですけど、それが展開されたのかな。でフロアの4分の1とか8分の1とか結構な広さが冷凍冷蔵コーナーになっていて、そのショーケースがあってうわーっと思って買っちゃいました。で何買おうか悩んでアイスも買いたかったし、なんかこうドリアみたいなやつとか買いたかったし、本当美味しそうなものいっぱいあったんですけど、今回はじゃーん。キンパ4種類買いました。これがキンパサムギョプサル、これがキンパ野菜ナムル、これがキンパブルゴニー、これがキンパチーズタッカルビ。キンパ4種類買いました。これ迷ったんですよ。まだそこまで涼しくなってないし、ここで買って出先で買ってお家まで大丈夫かなって結構思ったんですけど、そしたらこの保冷バッグが50円で買える、保冷剤がタダでいただけるっていう、なんかこういう感じで保冷バッグに保冷剤を入れて冷凍商品を入れて買って帰れるって、だから全然溶けてないです。すごいっていう、この50円で持って帰れるっていうのが決め手で買って帰ってきました。いや嬉しい、これ食べよう。キンパ自体は前からあって、でもネットショッピングでなんか冷蔵商品を買うのはちょっとなってなんか思ってて、まだそんなにいろいろ食べたいものがあるわけじゃなかったから、うん、だからよかった、こう1個だけ1種類だけ試せるっていう手軽という購入品でした。あとこのなんとかバッグも買いました。これあれ店舗に持っていくといくらか返ってくるんだっけ。よし、ちょっとこれどうして買ったのかを見せたいな。これちょっと着て、あーこんな感じ、ちょっと今日中に黒のキャミソール着てるのでちょっと透けて見えて気になるかもしれないけど、こんな感じ。もう一個下でもよかったかな、まあ、ビチビチよりはいいか、ちょっと余裕あったな、 M でもよかったか、まあいいか。そしてこれを着たかったんですよ、これリビングのエプロン、
デニム刺繍エプロン、これをどう、あ、いいんじゃない。あ、M でもよかったかもと思わなくもない。はい、あ、でもいいかな、ゆったりしてるからでした。いいと思います。これにしよう。あれ持ってくる。ご飯。アレンジレシピか。玉ねぎ8分の1オリーブオイル、分かっちゃった。玉ねぎ、トマト、塩、オリーブオイル。水はいいんだ。蓋をして弱火で6分ほど蓋をして、
味しそう。Oh, wow.